はい、皆さんこんにちは。今日は自然災害サバイバルをやってみたいと思います。では行きます。このゲームはかなり人気の高いゲームになります。で、次のマップが安全第二ということなんですけど、こちらに入ってですね、次に自然災害が何か起こります。で、今回はこうやって雲が出てきましたね。雨雲のような雲が出てきたので、まあ雪か、そうですね、なんだろう、砂嵐か、あ、この色は砂嵐っぽいな、が起こるんですよね。で、このナチュラルディザスターをどうにかしてこう生き延びるという、そういうサバイバルゲームになっております。災害警報は砂嵐です、飛来物を避けましょうということなので、ちょっとですね、この砂嵐の時はかなり物が飛んでくるので、その飛んでくる飛来物を逃げていくということですね。これめっちゃ飛びます、これかなり。あ、亀どうだ、ここにいれば無敵で出そうなので、ちょっとここにいてみましょうか。でも確かになんかここはかなりの安全地帯っぽいな。何のドラマもないですね。で、この、こんな感じでずーっと待ちます。で、向こう側にいると、あの飛来物が体に当たることがあります。で、あの飛来物が体に当たってしまうと、体にダメージを食らうので、まあ何回こう生き残って生還できるかというゲームになりますね。で、製造者がカメとマーチが入ってますね。で、カメが確かこのリフトを持っているんですよね。カメちょっと持ってないの？あ、それそれそれ。これ後で見せて。リンゴとカメを課金して買っているカメ。で、次のマップが牧場なので、牧場で逃げることになります。で、次に災害が起こるのを待つんですが。うん、そうかもしれんな。あれはさっき言ったタワーですね。結構そのボード突っ立ってる人もいるんですよね。災害警報、隕石ですね。隕石落下。で、上から来るのを逃げるという。天井が落ちてくるから逆にマーチは外にいるかな、いつも。この中にいるのもいいんだけれど、ほら、結構ほらほらほら。屋根が潰れるんだよね、こうやって。あ、いえ、亀今回ちょっと脱出失敗、タワーにいるんだそうですが。あ、あの飛んでんの亀か、あ、違うな。あ、あれだ、いたわ。亀、あー、そんなこと言っている間に、マーチーが破壊。亀見てたら、破壊したわ。もう、しまったな。でも上から見ると、あんな感じなんだよね。すごいよね、これね。もうこんな起こったらさ、ちょ、怖すぎ。うん、本当そう思うよ。危険ばっかり。で、今回の生存者、結構いますね。生存者結構おりました。だって、また真っ先に死んだやないか。次に、交互期待ということで。次、ハイツスクールじゃなくて、ハイツスクールだって。ハイスクールかもしれんな。え、待って、なんか、来たよ。雲来たよ。これなんだろう、酸性油とかの可能性があるね。酸性油ってなんかさ、酸を含んだ雨がめっちゃ降ってきて、こう、建物とかをさ、どんどん溶かしちゃうっていうさ。酸はね、なんて言えばいいかな。それ太陽が酸って違うよ。あ、待って、違う。竜巻待って。酸についての説明はそこそこに、今、竜巻が来ましたね。ちょっと、あ、おいやばい、あれに巻き込まれると、こう、ゲームオーバーになってしまう。で、カメはどこだい？なんかこの人乗っかっとるやないか。頭乗っかっとるよ。え、か、あ、カメ。カメね、ちょっとチート能力だよね、それね。その、結構、それ何ロマックスだったっけ、その、80か。
バルーンで高くジャンプをして、ああいう建物の上に避難したりすることができるっていうことなんですが、あれずるいよな。うん、こっちない。ああ、カメが！と言っている間にカメが、どこ行った？タワーに戻った。タワーに戻った。ゲームオーバーってことですね。というわけで、まあ、上に登っているからといって、生き残ることができないという。さあ、カメってあれも持ってるでしょ？リンゴ。リンゴは回復アイテムだそうです。結構一回食べただけでどれぐらい回復するんだろう。ちょっと後で食らったらさ、試しにリンゴ食べてみてよ。次、トレーラーパーク行きましょう。あ、なんかもう、うん、早速来てるね。これはこれなんだ、吹雪の可能性もあるし、なのでとりあえず屋内に入るという。何、君運転してんのか。ここに行くつもりで。トレーラーパークか、あれか、なんか。あ、ほら、来た。三星雨ですね。アシッドレイン。うん、これは室内にいないと食らうんだよね。ちょっとカメ食らってきてよ。リンゴ持ってるでしょ。どう？あ、ほらほらほら。今の一撃で、結構食らったよね、今ね。あ、待って、カメのね、あれが出てない。全回復した？あ、それはすごい。結構これ当たっててもさ、なんか1ミリぐらいじゃなかった、今。もう一回行ってきてよ、もう一回。ちょっと、今さ、マーチさ、なんかカメをうまくさ、捉えてなかった。いいだろ、チートなんだよ。もうちょい、もうちょい、もうちょい、もうちょい。リンゴ持ってるでしょ？行きました？見せてよ、見せて、見せて。あ、そんくらいで、食べて。ちょっと見にくいんだが。おっと、待った？そうこうしているうちに、屋根が消えた！屋根が消えた！やばい！食らっている。マーチーが食らってる。あ、ここいいよ、ここ。あ、来たわ。緑ね。緑色になった。亀。あ、亀、そんな、人の頭に乗ってないね。で、1回食べて2回食べてみて。シャクッとな。あ、ほらほらほら、結構回復してる。次のマップ、ガラスの事務所。ガラスの事務所なんだが、こんだけ雲が出ている。いや、カメちょっとそれ自殺行為でしょ。これはどう見ても中でしょ。台風か。で、これをこうやって登っていくこともなんか良しとされている空気があるよね。さあ、今回は何でしょうか。あ、竜巻だ！ってことは、こう、なんか、ああ、死んだ！カメが助けを求めている。大丈夫か、カメ！死んだ！あららら。ら。ああ、そうか。こうやって雲が出たとしても、竜巻になる可能性があるのか。さっき竜巻で、また竜巻か。うん。ちょっと予想してなかったな。生きてる人いるね。ねえ、マーチ。何？さっきドカ雨だよ。違うよ、だって。じゃあドカ雨、ドカ雨。三星雨の前に竜巻あったじゃん、一回。確かに。一個巻いててね、さっきって言ったよね。まったかめ。ああ、言えばこういうやつだ、お前は。カメ。カメ。何？お前、生意気なんだよ、カメ。何？ああ、自然災害って怖いっすよね。いきなりそれ言う？本当に。本当だね。今回ちょっと渋いね。次のマップ、サーフセントラル。パーティー、パーティーじゃん、パーティー。何、パリピやん。どうしようこと？イプルティ、イプルティ。言えてない、言えてない。パーティーね。あ、地震、地震来た！ちょっと待って、地震来てるよ。これは、下に逃げる。マーチ下に逃げました。で、そう、こういうね、下がね、めっちゃ剥がれてくるから、これをうまいこと回避する。おい、飛んだ！あ、やばい！こう、そう、あー。あ、そうなんだ。飛びながら歩けばよかったのか。そうすればよかったの。いや、普通にもう死んでしもうた。あ、亀があそこで生き残っているのが見える。
カメ頑張れ。カメ今飛んでるよ。うん、カメ飛んでんな。ノー。え、どうだった？オーマイ。何その、マフィンさんの頭の上に乗っちゃってんじゃん。怒られるよ。はい、じゃあ生存者2名ということで、次だね、次じゃあさ、次にどっちが先に生き残れるか勝負しよう。勝ったらどうしよう。勝ったら肩叩いてじゃん。肩叩きけんね。生き残れるのはじゃあどっちかということでやっていきましょう。あ、何この人すごい美味しそうなクッキーしょってる。嫌だよ。そんな嫌だよ。だから肩たたき危険だったよ。災害警報、雷雨で屋外や高い場所にいるのはやめましょうということで、外にいたらちょっとやばい。そう、これね、屋根がね、結構ぶち壊されるんだよね、これね。でもなんかたまにさ、こういう時にかけて外にいる猛者がいるよね。超怖い。ああ、もうほらほら、ここないじゃん。というわけで今2人で外に出てみました。怖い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 。外にいる方が意外とあんまりなんともないってことあるかな。どこ？あ、ほんとだ、いい感じのとこや。よう見つけましたな。あ、なんか受賞者、50件の災害で生き残りを受賞したわ。なんか今バッジをもらえた。次のマップは刑務所パニックということで、ここは刑務所になってますね。いや、むしろ行ってみよう、行ってみよう。はい、ここで、ほら、写真を撮ります。写真を撮ると、おっと、ちょっと残念なことに、これ、あれがついてないね。え、待って、なんか、おズボンがないんだけど。待って、これ、雷雨だって、雷雨だけど、これ、もしかして、中に入っちゃったら、これ外に出る術ない？この牢屋から。残念だけど、でも意外と安全かも、ここ。何もしなく、自業自得。自業自得ね。いや、全然、だって、強固な守りに守られてますって感じ。出れた。出れたし、なんかすごい上にいる。めっちゃ危険な感じのとこにいる。あ、いたわ。亀いた。え、何？どうした？断末魔？どうした？汚いとか言うな。なんで汚い？失礼になっちゃう。あ、生存者来ましたね。マーチン、マーチンマーチとカメカメックス12さん来ましたね。え、待って待って、服変わってないんだけど。ちょっとキャラクターリセットしようかな。しかもなんか今3人しかいないよ、ここ。うん、なんでだろう、みんなやめちゃったのかな。もしや亀一人じゃん。あ、すごい、今回の勝者亀だ。はい、というわけで、自然災害、おっと、刑務所パニック。刑務所パニックやるか、しょうがねえ。はい、というわけで今日は自然災害サバイバルをやってみました。バルーンがあるとかなり生き残りやすいみたいですと亀が言っております。また次回お会いしましょう。楽しかったです。まったねー。バイ。よし、次やるか。